デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。まず、必要な工具を用意しましょう。プラスドライバー、トルクスドライバー、そしてピンセットが必要です。これらの工具を使って作業を行います。まずは、ノートパソコンを裏返し、バッテリーのカバーを外します。カバーには数本のネジが止まっているので、プラスドライバーを使って慎重に外します。ネジを外したら、カバーをゆっくりと持ち上げます。カバーを外したら、バッテリーの位置を確認します。バッテリーがしっかりと固定されている場合がありますので、トルクスドライバーを使って、バッテリーを固定しているネジを外します。ネジを外した後は、バッテリーを優しく引き抜きます。この時、周囲の配線やコネクターに注意してください。もしこのプロセスが難しいと思われる場合は、ご自宅での集荷と配達サービスを提供していることを覚えておいてください。プロフェッショナルが手伝ってくれます。バッテリーを完全に取り外した後は、内部の清掃を行うことをお勧めします。エアダスターを使って、内部のホコリやゴミを吹き飛ばします。これにより、デバイスの冷却性能が向上します。清掃が終わったら、新しいバッテリーを取り付ける準備が整いました。バッテリーを元の位置に戻し、固定ネジを締めます。すべてのネジをしっかりと締めたら、バッテリーカバーを再度取り付けます。カバーのネジも忘れずに締めましょう。作業が完了したら、ノートパソコンを元に戻して、電源を入れてみてください。もし問題が発生した場合、義務のない専門診断を提供していますので、気軽にご相談ください。修理前の見積もり提供も行っています。これで HP13a のバッテリー取り外しが完了です。デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。